考えた時はどうやって考えたのって思ったけど、まあやってみようっていう気が起こんないですよね。まあそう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 、うん、まずそれそうです、ね、失敗してもいいで、まずやろうっていう、だからやりながら考えて考えて考えて、これさ、はい、モノコックで作ってんだよ、このボディー、これ離れてるでしょ、多分僕の解説が間違いなければモノコックで作ってんだよ、だから一体なんだよ全部ボディーが、うん、このとこは それでこれカッターナイフで切れるでしょ、この元々はで、カッターナイフで切って合わせるから型いらないんだよこの作り方は。で、左右全部寸法が合うわけさ、当たり前だろ、ずれるモノコックだから、うん、元は一体だから、だからフォルム、形状、三次元全部一緒なんだよ。で、後で切るんだよ、だから合わさっちゃう、だから知らない人見たら不思議ですよね、なんでっていうか、なんでですよね、一つあったのを寸法を取ってきたと、寸法とか切るところを構想してて、頭描いてて、ここを切ろうという図案持ってて、で作ってんのよ最初から。でシャーシと一体だから、下手すとシャーシと合うから、だからずれないんだよ、型つくんだ、型つくんじゃなくてシャーシに合わせてボディを作っちゃうでそれはでも思いつかないですよね。でもそれはカネライトとこのエポキシがあるからそれができるのであって、まあカネライトがあるからね、本当にね、でも溶けないエポキシがあるから、だから反対にもし前これ知らなかったら本当に僕あのできないですよね、横でやってますから。いやだからね、あのプロペラショーパワーグライダーがあるでしょ、うん、プロペラショー人たちもどうやって型作るのってみんな聞くんですって、うん、だから言い返して、なんで2つ3つ製品作るのに型作るのか、いるの？そう。そんなのね、一発勝負なんだから、うん、1つか2つ使わなければそのまま型にしちゃえばいいんや、うん、でもこの形状なんか出せないよ、要するにモノコック先生にそう教わるまではモノコックじゃなければ、絶対繋がんないですもんね。そうですね、うん、これがやってるんで、別々にやろうと思って、特に素材がやわかいから変なことしたらパキッとこうこうなって、すげえ苦労しますよね。型作ったらね、型作る方が大変ぐらい。これもあれですからね、はい、これカッターで切って、えこれ1枚ここまで1枚すげえ、はいはい、で、あここまでなるなって、ここでカッター全部ダーッと入れて切っちゃって、すげえ、でこれがこのその線ですか。そうです、ここまでカッターで入れて、はい、あと上1枚はこここうなって、はい、1枚はこれ下に下ろして、うわーすげえ、そうするとここのつなぎ目が綺麗なんですよ。あこれがね、ああそうで、さっき言ったように、はいはい、これが別々やったらここのつなぎ目は、はい、つなぎ目がもう汚いんです。あなるほど、綺麗だよね。そうに説明受けない限り分かんないもんね、工程がちょっとなかなかみんな思い浮かばないもんね。来年はこれがもう一度来ます。だから本当にこのマークデザインしたあの3次元とかやるデザイナーがそういうの聞くと本当感心するんでしょうね。あの2次元じゃないですか、このデザインは。でもみんな3次元目ある程度目指してるじゃないですか。ああそうです、だからこれ削り出しとかモノコックとか一体でとか言うと感心してうなっちゃいますよね。でそうしたらやわかい材料だろうってなってるのも、やっぱりこれで硬く硬化できるよっていうのがやっぱり、ああであとここでこのつなぎ目がないように、ええ、本当はこれが綺麗に上にシワが出ないような、ええ、あのね、例えばあのさらしとかそういうのを綺麗に巻ける、はいはいはい、でそれでまた上にエボキス塗るともっと効果上がって、そうですね、でこれがあのあれなん、多分これ混ぜ方が悪くて、はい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 、ポコポコって浮いちゃって、はい、色がちょっとで、後で浮いちゃう。先生あの、はい、白パテ、はい、あのガマゴーリラグーンでしたっけ、はい、あラグーナガマゴーリ、ラグーナガマゴーリ、はい、あそこ あのマグロ丼屋さん、はい、に展示してあるマグロ、あれみんなパテでこう溶けないパテで、はいはい、特製の
つけてありますから、あのいくらでも試供品はお出ししますので。ああ試供品、ああ試供品。もちろんこんな段差綺麗に埋まりますから。そうそうそう、それやりたいけども、はい、だから綺麗に埋まりますから。僕が、はい、騎士に弱いから、はい、本当は夜な夜な、ええ、ここグラスバブルス混ぜて、ええ、エポキシやってますよね。やりたいんだけども、ええ、なんつってもエネルギーが出るもんですから、ええ、そうですよね。でそれも混乱したやつがありますから、混ぜたやつが、はい、ええ、グラスバブルスだけじゃなくて、もっと比重の軽い 0.4 いくつぐらいので、硬化剤入れると 0.5、0.49 なんですけど、 0.49 ぐらいのこのグラスバブルスよりもっと細かいやつ入れた、綺麗に上がるのがありますから、パテが混ぜなくても送りたいなってやつ。いやいや、でね、フォームラカーやってフォームラカーやって大阪大学の人たち、うん、やっぱ目つけて、うん、それ発注してきました。お、はい、だから送ってやって、で会話しなかったんですけど、東京大学の、うん、クジラ鯨類、はいはい、研究所、うん、から一昨年か去年か電話かして、うん、やっぱりねクジラ盛り付けたりなんか測定器埋め込んで、でやるんですって、はい、それの浮きの目印でグラスバブルスかなんかを混乱して、はい、でクジラに打ち込むかなんかやるんですって言ってましたよ。助手か研究員かなんかが、何使うんですかって言ったら、クジラ研究所だとかどの頃言ってたから、東京大学とか言ってたから、何使うんですかって言ったら、潜る時あのマッコクジラ、マッコクジラを盛り付けてイカが食って飯食ったとか食わないとかやるじゃないですか。 なるほどね、あれの測定やるんですって。あ、だからグラスバブルスも変なところいろいろ使いますよね想像つかないでしょうね、作ってる人たちはね。そうでしょうね、まさかボデー修正したり、そう、そんなものだと、クジラに森打ち込んだやつは本当そうですよね、はい、すげえ、いいなあ。じゃあ今年は秒数楽しいな。ありがとうございました。応援するの、あそこのスタートライン、カメラで映してると結構大写しで、お姉ちゃんが旗あげたりなんかするじゃないですか、スタートライン、だから僕ら向こうのスタート、チェッカーズフラッグ振るところかスタートラインか撮ってます。はい、ここって時々先生とか、お邪魔して。なるべく乾燥して、なるべく放送でラップタイムのいいやつを。そう、上の方にね、上位の方に。うんと嫌味ない言い方すると、くれぐれも四十からに追い抜かれる。食べます。ああ、それは無理やね。なんつっても生徒やれば運転手が。まあそれだけね。でもまあ。